好きすぎちゃってるので、もうビールを飲もうと思います。そしてこちら、今日が初めてです。緊張する。美味しいかな、本当に。これね、ヘーゼルナッツ味ですね。頼むよ。美味しい。え、すごい美味しい。なんか香りがする、ヘーゼルナッツの。なんかお菓子みたい。ジュースではない、甘くないし、なんかね、あのナッツの香ばしい感じがする。これさ、バニラだったらどんな、この香ばしさがないわけじゃん。待って、うまいわ。Thank you.
初めてアイドルのうちわ買いました。これがね、必需品ですね。アフログッズ、これめっちゃ可愛くないですか。100均で見つけたんですけど、まあ、スリとかピンとかで、シャンプーとかスキンケア類ですね。もう本当に荷物を、とにかく荷物を少なくしたいので、私はこれ試供品を持ってきます。ムラシャン、トリートメントとか、はい、これは洗顔ですね。で、まあ、コンタクト、はい、ブラシも持っていくでしょ。でね、このリップマスク、前紹介したやつ、これめっちゃ気に入ってるて、はい、これすごいいいです。とハンドクリームでしょ。絆創膏いきます。と鏡、目薬ね、はい、これもストーンズが宣伝してるロートのね、目薬で、まあ、あとはめっちゃマスクとかも、まあ、長い間新幹線乗るし、ホテルが乾燥してるかもしれないんで、まあ、これは念のため使わないと思うんですけど、これが化粧品なんですけど、化粧品が重すぎるね。やっぱりコンパクトな化粧道具を持ってなくて、なんかどうしても大きくなっちゃうんですよね。最近買ったパーフェクトダイアリーのハイライト、これめっちゃ可愛くって、なんかちょっとシルバー系のめっちゃ細かいラメなんですけど、見えないね、絶対に。気に入ってんですよ、可愛い。でここに洋服でしょ。でクリップ、メガネ、メガネ、サングラス。もしかしたら2日目とかもう化粧したくないって思っちゃうかもしれないんで、帽子も持ってって、どっちのカバンで行こうかなっていう感じなんですけど、
無理かな。どうだろう。やばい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 、あー、これやばいやつやん、ちょっと。